そう、俺と一ノ瀬さんはキプレイなのか。プティは？そうだね、プティは一回だけやったことあるって。うん、昔一回だけ。で、アレルさんが全然やったことない。スプレーすね、新人バイト。足引っ張んなよ、新人。いや、先輩教えてくださいよ、ちゃんと引っ張るよ。皿はちゃんと洗えよ。あと米待ち。もういけるか。米くらい。ちょ、アレルさんが遊んでます。いや、新人。魚切ってるね、魚切ってるね。新人やばい、もう待って、終わる、時間が終わる。米待ち。突っ立ってるやついるって、右上に青いやつ。OK、OK。いいぞ。突っ立ってるやついるって。なんか号令出してるだけのやついるな。皿が洗えない。皿が洗えない。お前、セールで押ったよ。曲げてるやつ、曲げてるやつ。待って、ナポナポ、やばい、マジで。トマト切れって誰か。何これ、もう、もうアレルさんがすぐ遊ぶ。アレルさんがすぐ遊ぶよ。ほら、遊ぶな。ねえ、何？いや、意外と優秀だった。全点じゃん。優秀。なんか文句あるの？ないわ。いや、真由澄さんにはそもそも文句ない。ダブルスコアじゃん。一番左のエーペックスアレルってやつ。しっかり煙巻いてるんだよな、ちょっと。遊んでるやついいんだよ。いやいや、もう俺めっちゃ仕事して今。魚何回も切ったし。なんか腹に置けよ。あー、嫌な別れ。上田やった。嫌な別れ方したね、これでも。この嫌な、これ嫌な別れ方。いや、俺うまいよ。でもこれ、結構プテさんちゃんとしてるから。いや、なんで俺は入れたいの。俺もちゃんとしてるから。オーダーの順番見るといいかも。てか、チキン全然ね。うん、チキン全然来てないけど、あなたたちチキンあげないと。一番最初のオーダー見てる、これ。あ、ポテト、はい。これチキンのあれか。そうだよ、フライドチキン。やばいって、マジでやばいって。ポテトもいる。ポテトはいるね。ポテトいる、ポテトいる。あれ、ポテトいるかいらないか、多分そっちがね、決めてもらわないと。そっちのさ、こっちで困りますよね。ないからね、そう。あの、うちらキッチンはオーダー聞けないんで、やっぱりあのホールの人たちがちゃんとオーダー聞いてくんないと。あの、ホールの人たちがやってきたメニュー、こっちが作ってるだけだから、ホールの人たちちゃんとメニュー取ってきてもらっていい？なんかもうこのイカダの選手みたいになってんだけど、あのチキン。右。ポテト出せ、ポテト出せ。モニュメントじゃん、これ。うちらの船のトレードマークみたいになってるね。おい、なんでそっち遊んでるじゃん。遊ぶな、お前ら。おい、こっち忙しすぎだろ。上暇すぎだろ。どうなってんだよ。肉パスタできた、もう一個、うん、持ってくわ。ナイスナイスナイス。あ、プティエビ蒸したやつある？ないね。もう誰ずっと肉やり続けてんの。肉誰、本当に。いや、これは間に合わないな。人参のやつ。エビまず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 。あれあれ、ちょっと肉誰が作り続けてたか。左上にオーダーが出てること、まず知ってる？だってよ、プテチ。うちは記憶ないな。なんか俺の目線、これ俺目線の話ね。なんかアレルさんがずっと肉を小麦粉と一緒に混ぜ続けてた気がする。なんかさ、一人が吸ってやっぱさ、乱すとさ、全部に迷惑かかるから。やっぱり新人なんで、ちょっとそこをちょっといらっしゃっていいですか。ちょっと新人さ、ちょっと左上まで見ると。あ、左上ちょっと始めようか。じゃあ一番最初のオーダーはアレル君、何かな、これ。何ですか？肉です。違うね。なんとか。これがナイスナイスナイス。あー、ナイス。え、ちょっと死んでね。ないね、もうさ。あ、ナイスナイス。サラダね、それ。あれ、サラ持ってるの、うちが。ねえ、右下なんかさ、うん、汚してるやついたな。あ、でもいい感じ。あれ、あれがさ、なんかもう切ってない肉投げてたけど。遊んでた？調理場汚してたな。うん、汚してました、アレル君が。いや、そっち側で切るかなと思って。アレル君困るよ。なんか入ってくるときにすごい人の役に立つ仕事がしたいって言ってたよね、面接の時。まあ、やっぱ働いてくれてる人と遊んでる人同じ給料出せないから、こっちも。今やってることって本当に人に役に立つ仕事なのかな。これね、別れ方気を。あー、また。あー、大丈夫だ。一ノ瀬さんがこっちいる。よかった。あ、オッケー。いてくれてよかった。
OK、チーズ落ちたわ。チームマイス一人で頑張って。一応これね、対戦モードもあるんだけど、モード最後する 2-2 で最後に対戦モードやる。エスミさんがいいな。いやダメでしょ、うちもエスミさんがいい。これアレルさんがやだな。いや、アレルさん、なんで剣で負けた人アレルさんにする。さっきフライドチキン作った中じゃん。え、じゃあプチ、じゃあ俺たちにビスったるか。うん、もう勝とう。え、なんかちょっと本気だったからさ、なんかプチってうーんって感じだったけど、間があったけどね。おいおい、おかしいだろそれ。俺だけ